いや待って、やっぶね、なんか入っていく、逆にね、逆にね、いやでもこの位置なんかやばいと思うんでね、コトロフ出しようか、これ当たるんじゃね。いや待って、ははこう。はいどうも皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、ハセシンです。ということでコールオブデューティーの運営さん、神対応ありがとうございます。この画面だけでもね、神対応ポイントが2つあるんすよね。まずこちらっすよ、ニュークタウン限定モード復活。この前までね、このモード実装されてたんですけどもね、ちょっと一時的になくなってしまって、まだ復活したんすよ。嬉しい話ですよね。皆さんいかがですかこれ。でね、この画面でまたもう一つわかるポイントがこちら、なんとダブル武器 XP とダブル XP 同時にまた来てます。しかもこのタイミングで特にですよ、ダブル武器 XP が来るということは、もうそろそろシーズン1が始まって、そのシーズン1の新しいウォーゾーンに切り替わるということで、そのシーズン1のウォーゾーンに備えてですよ皆さん、なんとですね、自分のお気に入りの武器のレベルを最大まで持っていく大チャンスの期間にまた突入したということですよこれ。なのでね、今回の期間で私はアサルトライフルは全部武器レベルマックスにしたいなと思ってるんですけどもね、とりあえず XM4 が現在レベル50ということで、2試合やってですね、XM4 の武器レベルを最大まで上げてきました。ダブル武器 XP 最高ですね。ってことで、改めて考えたらですね、今回せっかくなんでね、こちら QBZ をね、あまり使ってなかったんで動画では。ちょっと今回使っていこうかなということで、QBZ にしておいて、アタッチメントもつけちゃいまーす。いきましょうか。で、レティクルは、これですね、クロスヘアドットにしていきましょう。ってことでですね、で、ランチャー入れて、スティームショット、セムテックストロフィーですね。で、フラッグジャケット、タクティカマスク、スカベンジャー、ギアヘッド、忍者、ゴーストのカスタムクラスやっていこうと思います。しっかりとショーケースに設置していきましょう。ってことでですね、今後もハセシンのチャンネルでは楽しめる動画をどんどんと投稿していきますので、まだチャンネル登録できてない方はですね、チャンネル登録、良ければグッドボタン、高評価もよろしくお願いいたします。今回ね、ニュークタウン限定モード来てますが、あえて普通のドミネーション行こうと思います。レッツゴー。さあということでやっていきましょう。現在の QBZ83 の武器レベルが49レベルということで、この試合で何レベルまで上げることができるのか、全力で本気でプレイしていこうと思います。よろしくお願いいたします。いくよーん。ということで、そうでね、試合始まって、ここでね、ちょっと待ったら、この後のほら、画面下に注目、これっすよ、マーク出るんすよね、ダブル XP のね。さあ、行きましょう。スコアは1万は超えたいって感じっすね、1万オーバーは行きたいところなんで、ナイス、前押しじゃない、ちょっと待って。ちょうど来ちゃったような気がするけど、カットして、待てーなかなか広く大きく展開してくるじゃねえか、そこいたんだけどね。多分これで飛ぶんじゃないかなと。飛ぶことはねえか、大丈夫か、奥いたような気がするね今。早速50レベル、これよダブル、やばいねこれ、危ねえ、いる、やっぱりダブル武器 XP は人は違うか。カットしながら登ってくるでしょ。あ、なんかそこにいるのか、なるほどね。待って、登られたな今、いや待って、右から撃たれてる、ちょっと待てよ、 B すぐ合流する、スティームショット注入しておいて、いや右大丈夫か、行っちゃおう、一回 B 一緒に取っちゃって、いや強豪待てよ、いやマジか、裏取られたか、大丈夫だ、ナイスカット抜けた、あと入ったらいいだけだけど、ちょっと待ってね、なかなか難しい展開になってくるぞこれ。いや待って、やっぶね、なんか入っていく、逆にね、いやでもこの位置なんかやばいと思うんでね、コトロフ出しようか、これ当たるんじゃね。いや待って、ははこう待って、めっめっちゃうめえって感じで立ち回ってくるんだ。ちょっと待てよ、これ相当熱いぞ、任せてほしい、一瞬で落とすぜ、あ行こうぜ、ちょっと待てよ、トリマ B を取り返さないとだいぶしんどいので。でも敵のね、これがまた破壊式も相当高いんすよね。待て、目の前痛いね今、カットしていく、でここで取れるかどうかよ、あえて前行っちゃうっていうね。でこれね、サイドから抜けてきそうなんだよね、頼む、取らせてくれ、いけそうかな、いや待って、いやマジでおおムーンウォークなかなか高度なムーンウォーク、しかもなんかクオリティなかなか高かったんちゃうか、最高ぜ、どんな感じだい、ガッとしていく、ちょっと待てよ、一回俺前押ししてもいいかもな、そんな気がするわこれ。いやちょっと待てよ、武器レベルがシャキシャキ上がってきたが、ダブル武器 XP の良さは非常に輝いているんだが、ちょっと自分前押しっすか、いやーきついか、敵の偵察機了解、直ちに落とす、これはちょっと待って、結構入り込まれて、いや待って、よしよしよし、ちょっと待てよ、
これはだな、かなり頑張らないとダメなような気がするな。後半俺ちょっと引っ張っていきますよチームを。なるほどね。とりあえずですね、かなり敵の圧がすごいんで、この敵の圧をどうにかして抑えなければならないが、結構ね B の1個前で戦ったりとかしたらで、だいぶ楽に抑えたりすることもできますので、その立ち回りにちょっと切り替えていこうかなと。うまい、相当うまい今のの反動制御やりますな。ということでちょっと行かしてもらおうかなと。さあちょっと待てよ、現在の武器レベルが51レベル、これはちょっと53レベルぐらいまで持っていきたいなと。後半こっからスコア1万に乗っけたら全然あるんじゃないかなってことで、ちょっとねガチでさらに気合い入れてやっていこうかなと思います。さあどうだい、多分奥でねスナイパーいると思うんですよね。なんか足音聞こえたんだが、倒してすぐ引く。待ってね、ここで一回俺が前押しをキープしたい。ちょっと待ってね、ここでキープしたら多分ね B 取りやすくなるんじゃないかなと思うんだが、多分そうだと思うな。とりあえずここに置いとくわ。奥見てんだスナイパー、あっぶね。今多分 B いけると思う。待って、トロフィー破壊されたが、待てよ、こういうことこういうことこういうこと、これよ。来たぜみんな、来たぜ来たぜ。うわマジでその流れを一瞬にして打破されていく。だがしかしだ、ここでもう一回さっきのポジションまでガッと上がっちゃったら意味があるんじゃないかなと。オッケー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 、完璧、レッツゴー、行きましょう行きましょう。さあどうだいどうだい、もう一回さっきのところに入っちゃいましょうか。とりあえず砲撃とかな、パームは残しておいて、いやまあこれは仕方ないな。でもねみんなも多分あれなんじゃないかな、このロビーにいる方々も武器レベル上げも兼ねてプレイしてる方もいらっしゃるんじゃないですか。ロングショット10回達成、いいんじゃないのいいんじゃないの、上がってきたね。さあちょっとどうよ、くー綺麗に一発ずつ当てれるかな思ったけども、とりあえずトロフィー破壊しといてからの、多分これ橋の上おるんちゃうか、怪しいけどな。ガッとしていく、待ってガッとしていく、こういうこと、武器レベル上げていこうぜ。さあどうよ、めっちゃ気になるけどな僕、セムテクス投げといて牽制入れていく、どう。いやでも多分おるな、行きますか皆さん、おると思われる敵の元へ行くぜ、ゴー、絶対おるだよな、もう一人いるんじゃないの、いないかい、邪魔破壊、トロフィー置いといたろ、 B 入ってきたぞ、待てよ、なる、チャーリー、ちょ待て待て、チャーリーだと、ナイスウォーマシーン、レッツゴー。とりあえずは、いやなんか、ん、いや入ってんね、はい、ちょ待ってね、抜けたけど入ってる、ちょ待て、大丈夫これで守って、そこいるな、手待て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 、いやそこで多分敵おるんよな、ずっと行くで、こうおるから上、おらんか、あ倒してくれた、ナイス最高、ナパーム来るからね注意ね、ちょっと待って B 入られてる、ちょっと熱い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 、いろいろいろんな意味で熱いわ、ガッとしていく、武器レベル上がってきましたよこれ、奥にスナイパー見てるから注意、いや後ろここでこうよ、でこっち来そうだけどね、いや待って激アツ、マジ激アツ、これ勝とうぜ、これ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 、ドミネーション、待て待て待て、どっから来るか分かんねえ、そっちから来たか、どうだ、まだ逆転できるぞ、 OK、 まあ、逆転チャンスある、逆転のチャンスある、よしよしよし、これあるぞマジ、待て入ってきたか、いやーごめん負けたわ、いやスナイパーから撃たれたか俺、いやマジでやばいこれは、頼む強行できるか、強行頼む、ナイスナイス、これあるってあるって、ロングローロングロースナイパーめっちゃ警戒しなあかんわこれ、待て待て、後ろカット後ろカット、この1枚でかいマジ、いやどうなる、勝ったなこれ、これもろたな、最後取られてしまったけどもろたで、おいめちゃめちゃ熱い、いい戦いだった、これはいい戦いだった、まさしくその通りっすよ。
さらすは AB60 ベストプレイ見ていきましょうよ。さあどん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 と、うわ武器レベルすごい、見てこれよ皆さん、やばいって。メーサーやノックも結構終わってる。これよマジで神なんすよね、最高でしょ本当にね。シーズン1のウォーゾーンに全力で備えていきましょう。ということで改めてスコア6875 54キル、22ですということで、かなり打ち合いが多くて楽しいドミネーションでしたね。ということで今回ですね、こちらニュークタウン限定モードとダブル武器 XP、 そしてダブル XP が復活してますよと、めちゃめちゃテンションの上がった状態でプレイしてみました。ということで今回のこの動画、少しでも楽しめたり、ナイスファイト、ナイスプレイ、ナイス勝利と思っていただけたら、チャンネル登録とグッドボタン、高評価よろしくお願いいたします。高評価の数は本当に動画投稿のモチベーションの向上につながるということで、普段押してない方でも今回ワンタッチしていただけたらめっちゃ嬉しいです。ということで今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。